おはようございます。レンコン is great. 6度1です。失礼します。あれ？花もらわないの？失礼します。8度2です。失礼します。ごめんね、左の胸に。ブラタダレ。写真撮影が欲しい方1人入ってください。おはようございます。今日はおめでとうございます。お熱測ってもいいですか？失礼します。5度5、低いですね。35度5、低いのは大丈夫です。35度5分です。5.5です。朝が36.2です。あれだけも。アレナ君の36度1です。はい、で消毒と手袋お願いします。で今日の写真撮影が保護者の方1人入ってもらいたいので、アレナ君